ちは、川野義彦です。今回は、10代で成功するの、そして、コンプレックスが人生を切り開く武器になる、というテーマについて話していきたいと思います。では、コンプレックス。あなたは何かコンプレックスはありますか？僕は、もう幼少期とか、中学高校から、もう非常にコミュニケーション能力がかなり低い人間だったので、人前で話すとか、初対面の人とうまく話して仲良くなるとか、そういったコミュニケーション能力が非常に苦手でした。当然人前で話すと、すぐ顔は赤くなって、赤面症でしたし、あがり症で、と思ってうまく話せなかったり。今でこそ、こうやって動画を撮影してますけれども、10代の頃はもう本当に人と話すこと。なんならもう言葉を発さなくても、言葉を使わなくてもコミュニケーションできる方法ないかなと。コミュニケーションをしなくても成り立つ仕事ないのかなとか考えるまで非常にコミュニケーション能力が低い人間でした。まあ、今で言ったらアスペルガー症候群とかそういった部類に入るんですけども、そういったことはもう全く当時はわからなかったんで、まあ自分はちょっと、まあコミュニケーションが苦手な人間なのかなぐらいにしか思わなかったんです。まあだからこそすごく苦労したんですよ。まあ苦労したし、対人関係、まあすごく苦手でした。こういったコンプレックスってみんなあると思うんですよ。異性とうまく話せないとか、年上の人とうまく英語で話せないでバカにされるとか、まあ同級生でうまく馴染めないとか、部活動があまり熱心に練習してるんですけどもなかなか上達しないとか、アルバイトでうまく仕事ができなくて怒られるとか、まあ、様々な、まあ、嫌な思いとかそういったコンプレックスを抱く現象が起きると思うんですよね。けども安心してください。それは今10代で嫌なこと、コンプレックスだと思っていることが実は人生においてかなり切り開く、道を切り開く武器になるんですよ。これは本当に今考えるとかなりすごい武器なんです。これも実際に振り返らないと、ある程度経験値を踏んだ上で過去を見ないとわからないことなんですけれども、やはりこれも非常に重要なことで、過去の僕に言うとしたら、やはりそういったコミュニケーション能力というものは、コミュニケーション能力も含め、プレゼンテーション能力も含め、そういったコンプレックスですね。コンプレックスっていうものは、繰り返せば長所になる、本当に武器になるんですよ。まさか高校生の時に人前ホームルームとか30人ぐらいの人前で話すことがものすごく普通でできなかった人間がテレビ出演して誰でも知ってる有名な超一流の芸能人と一緒に一つのこの画面に収まる、こういう風になるとは思わなかったですよ。僕自身も当然思わなかったですし、僕の同級生もみんな思っていなかったと思います。ましてやはり演劇とか人前で何かを表現するとかそういうことをずっとしてこなかった人間なんで、けれどもそういったテレビとか新聞とか雑誌とかそういったマスメディアに出演することによって自分の夢を叶えるようになったのも結局はそういったコンプレックスがあったから、だからこそそのコンプレックスを乗り越えようとして努力したんですよ。つまりコンプレックスっていうのは表面から見たらマイナス面しか捉えないんですけど、裏返すとものすごく伸びしろがある能力なんです。人前で話せないとか、何か自分の考えを主張できないとか、そういった人は
り返すとうまく話せて、そして大きなコミュニケーション能力、多大な影響力の持つプレゼンテーションができるという器があるってことなんです。つまりコンプレックスの裏返しは長所、最大の武器になる、なり得る可能性が非常に高いですので、例えば学力が低いっていうのもコンプレックスだとしたら、社会に出てから学力ってここまで必要じゃないんですよ。最低限の計算できたり、最低限の日本語が喋れたり、そういった部分でかなりクリアされるんで、どちらかというと地頭力、学力よりも地頭力、処世術、人生をどうやって切り開いていくのか、どういう考えで行動していけば自分が望む未来を手に入れられるのか、そういったような地頭力の方が重要なんです。なのでコンプレックスですぐに悲観しないで、かといって一喜一憂もしない方がいい。なのでやはり自分が目指すような理想のライフスタイル、自分の理想な未来っていうものを楽しんで明確にイメージして、そして今目の前で苦しんでいることに真っ向から向き合ってほしいと思っています。あと僕のような、昔ものすごくコンプレックスを抱えていたけれども、それをひっくり返して自分の人生の武器に変えて、でそれを使って自分の夢を叶えているっていう人間が少なからずいるということを知っておいてほしい、念頭に入れてほしい。今回の動画はこれで以上です。最後までご視聴いただきありがとうございました。